めっちゃ雨降ってんだ。はい、始まったぞ。こんにちは、カンザーチャンネルのカンナンです。はい、さあ今日はまあ冒頭で見せた通り天ぷらクラブ行ってまいりました。天ぷらクラブのテイクアウトですねをしてきました。さあ行きましょうか。カンツボキチャンネル始まるよ。よいしょ。はい、さてさて、買ってきたのがかき揚げとか、玉ねぎ、じゃがいも、さつまいも、かぼちゃ、マス、まいたけ、イカ、鶏天、ロースって感じかな。うん、全部で12種類。まいたけこれかな。はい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 。あ、これがキスかな。うん、あ、これロースだ。はい、ちょっとなんかあの何タレ的なものが何も入ってなかったですよね。塩も入ってなかった。塩も振ってあるからかな。振ってねえよな、普通な。それはちょっと残念だったかなとは思いますけど、入れ忘れなのか最初からないのか、まあ、知らんけど。あ、これイカか。よし、じゃあカンナ食べていこうか。はい、おい、いただきます。はい、あとさつまいも、じゃがいも。じゃがいも、あ、じゃがいもうまそうだね。これじゃがいも1枚何本すんの。100円。これ100円すんのこれ。1個しか入ってなかった。1個、あ、そうなんですね。100円の高っけえな、おい。高級じゃがいもだな。うん、あ、でも丸そう。いや俺もそれぐらいをなんか切って少しくれるのかなとか思ってたんだけど、やばい、否定的な意見が多くなってきた。うまっ、うまい。あ、じゃあ100円あったらある、うん、ジュース1本分だそれ。はいはいはい。全部でいくらしたの。安いんだよ、それでも2300円。あ、そっか、うん、全然3000円どころじゃない。12品頼んで2300円だから、まあいで巨大アナゴこれが400円するから、まあ1個100円ちょいぐらいの平均値かな。あ、でも野菜はほとんど100円だよね。え、うん、でも全部1個100円って感じなんだね。そうだね、うまい、うん、おお、そう、ちょっとテレビ消して。最高です。最高。おお、いや、なんか食べてない椿も喜んでるぞ。そうだ、最近テイクアウトよくするじゃん、王将とか。あとこの間だったらなんだっけ、すき家か、すき家、かつやね。えあまりこう外で食べれないからさ、まあまあ食べてもうちはあまり気にしてねえけど、どうだい、どこが一番美味しいとかあるかな、の中で最近なんか印象に残ってるテイクアウト。あ、これそれ今日食ったからじゃねえべな、お前。ほうほう。天ぷらクラブ美味しい。めちゃくちゃうまい。めちゃくちゃうまい。カツヤよりうまい。うん。か、ああ、そっか。さあ、じゃあちょっとパパも食べてみようかな。じゃあパパ何食べてみるかな。じゃあ、舞茸いってみるかな。あ、舞茸結構硬い感じの。うん。まあ、パパ塩で食う方が結構好きなんだけど、まあいいか。いや、あったかくないとダメだよ。あったかいし。うん。やない。はい。うん。まいたけうまい。じゃがいも先生。何まいて？じゃがいも。うん。じゃがいもから進めよ、お前。うん。あ、美味しいね。次どう食べようかな。まいたけ。まいたけ。マイタケ頼んだから、私でーん、マイタケ久しぶり食べるんだよね。うん、いい、うん、痛いなあ、そこ映る、痛いママにね、なんぼ後ろに行くのやめてって言ってもやめられないですよ、顔映したくないのに。パパの後ろ通れないんだもん。通ればいいっしょ。どうぞ、ほい、取ってください。映ってるんだって。はい、うん、顔映ってないの。いや、映ってんだって。え、なんでこの高さで。そう、映るの。こっちが、こっち行く、うん、よし、これでやって普通に映せる。舞茸どう。うまい。うまい、おー、よかったね。最高。最高。おー、なんかすごい褒めちぎりだね。じゃ、ちょっとこれなんだ、豚ロースか。はい、豚ロース。はい。これパパが大好きなんだよね。いや、食べたことない。うん。
うん。次キス。うん。キスキス。うん。はい。だよね。うん。お魚だね。うん。うん、大好き。うん。しかもあれだね、かけ方上手。お、いい音。それキス？うん。あ、めっちゃうまい。あ、こ、これなんだ？イカだしょ。あ、これイカか。うん。うまい。いや、めちゃくちゃ最高。いいね。なんかすごい本当に喜んでるね。やっぱ回転丸より美味しい。いや、回転丸は寿司屋だからね。うん、それちょっと違うでしょ。回転丸のキスだよ。あー、そうか、あるな。うん。それより美味しいって。巨大アダゴ、これ400円。ちょっとね、400円のやつは頼まない方がいいかな。美味しい美味しくないじゃなくて、なんかしょぼさが際立つ。なんだ？食べたいのか？どれ食べたいの？うん、でも、美味しい。どれ？あ、うん。アナゴ美味しい。アナゴ食べる？アナゴ、ダメだ、ダメだ。うん。どれがいいの？母ちゃん？あ、これ私もだからごめんなさい。どれ食べたいの？いいか？あ、美味しいよ、どれも。うん。天ぷらクラブ、テイクアウト、いいね。うん。で、しかもね、最近さ、テイクアウトしてるじゃない。館内一番美味しいの、天ぷらクラブだって。マオは？まだ食べてない、今初めて。あ、美味しい。ゲスなかった。え、ママ初めてじゃないよ。今食べてるって。いや、だから今初めて食べたでしょ。うん、うん、テイクアウトで。テイクアウトしたの初めてだもんだってな。うん。俺ら夫婦で行ったのが1回、2回か。うん。うん。2回行ってんの。危ない夏バケ。ちょっと甘だれが欲しかったね、やっぱりカンナにはね。おいしい。キスめっちゃうまい。うん。なんか久しぶり、なんかしかもやっぱり。まあ、次かぼちゃ。あ、しっぽだ、しっぽだ。うん。天ぷらクラブはね、この野菜のもの1枚のやつもうちょっと安くしてくれりゃいいんだけどね。普通の通常のやつ100円も安いなと思うんだけど。これ、これかき揚げなんぼなの？これ100円？うん、かき揚げなんて頼んでないの？ごぼうだよ。あ、これごぼう。ごぼう100円。うん、かき揚げだと思うそれ。うん。ね、これだったらなんか100円あたりあるなって感じするけどさ。おっと。うん。うん。美味しかった。うん、よかったね。うん。ママもなんか、ママあれ食べた？なんだっけ、舞茸。まだ食べてない。うん。はい、ママの差し。お、優しい。今さ、ママの差しって言った？ママの鉢。あ、鉢。はいはい。失礼しました。いや、美味しいね。天ぷらクラブ、これおすすめだね。うん、こんだけ頼んで、まあ2000円？2200円とか300円とか、そんなもんすわ。うん、これなら結構ありかなと思う。はい、これ今ママが今舞茸食べますから食レポに注目してあげてください。すごい聞いたこと言ってくれますよ。これうまいとかなんか言わないと思う多分。はい、うん、サクサクしてる。サクサクしてる、うん、天ぷらで。あ、これってね、もう持ちづらいんだよね。やっぱり家であげるよりもね、うん、ちゃんと衣がね、全体にまとわりついてる、ね。そうだね。うん、そりゃ、お前、プロだからな。そこ、うん、だから美味しい。やっぱ、うん、旨味がやっぱりギュッちゃう。うんうん。パパ的にはね、箸で持った時に大体天ぷら美味しさ分かるなっていつも思ってるんだけどね。こう、硬いんだよね。うん、うん。こうですね、持った時少し柔らかくて、食べた時にサクッてするのが結構うまいかなっていつも思う。うんうん、天ぷらは、うん。あの、天ぷらをよく食うからマニアだからね。うん。うん、でもまあ、安いからね、全然ありだと思う。うんうん、よし、じゃあ
もう食ってる動画になったな、ただの、うんうん、じゃあ行きましょうか、行きましょうかっていうか、なんだっけ、いい、かぼちゃまだ食う、食ってる、いい、かぼちゃ食え、行きましょうか、早いね、うん、いい音だ、いい音だね、うん、じゃあカンナ、この後何食べる、パスタぶん殴られるっていうかだけど、お腹いっぱいになるかな、ね、お腹いっぱいしなくてもいいのか、いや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 、じゃあ、天ぷらクラブおすすめでしょうか、はいはい、おすすめです、はい、じゃあ締めましょうか、カンナ、グッドボタンを押してください、チャンネル登録もよろしくお願いします、次の動画を見てください、バイバイ、次の動画を見てください、バイバーイおいー